さんね、こんばんは、というか、こんにちは。佐藤秀一ライブでございます。まあね、今日はね、明日はね、いよいよね、何から話をしようかな。まあ、政治活動用のね、ポスターね、今後もね、掲示をね、させていただきます。はい。そういうことでね、政治活動用のね、ポスターをね、掲示をね、させていただきますんでね、ぜひね、よろしくね、ご協力お願いしたいと思います。まあ、街頭演説のね、告知ですよね、これね。まあ、街頭演説のね、告知って言っても、用のって言ってもね、これもうね、私がね、要は、安佐南区のね、古市橋というところでね、演説するということをね、毎週不定期で演説しますという告知をね、させていただきます。他のね、政治家の方はね、はっきり言うとさ、街頭演説って言ってもさ、何月何日とかね、そういうもう、一日ね、やる演説のね、告知のためだけにね、ポスターをね、掲示するわけですね。私の場合はもうね、週に1回以上は必ずね、この安佐南区内、どこかでやると。まあ、そういう形でね、告知をね、させていただくと。ね、古市橋駅ではね、必ず、毎週不定期、ね、毎週不定期。まあ、どのね、時刻にやるかはわからない。あるいは2回以上やるかもしれない。3回も、毎日やるかもしれない。だけど、必ず週に1回、どこかでは必ずやる。ね、そういう形でね、掲示をね、させていただく、予定です。まあ、よくね、政治家のポスターとかありますけどね、これについてはね、今回ね、やらせていただく予定にしています。まあ、現時点ではね、私、まあ、ね、私の場合ね、まあ、知事かね、まあ、参議院議員か知事か広島市長か、ね、この3つにね、と目指すと。私はね、もう、大学ね、2年生の時にね、決意をしておりますんで、はい、この3つのどれか、ね、ただ、俺、何にするかっていうのはね、現時点では決めていません。ね、現時点では決めていません。ただ最終的にね、やっぱり広島から発信するという意味で、まあ参議院議員ね。まあ参議院の場合は国政でやっぱりね、原発問題とかね、特にね、やっぱり重点的にできますしね。まあいろんな問題をね、できるのはやっぱり国政。しかしね、じゃあ、いわゆるね、まあ平和記念式でね、本当にね、世界に発信できるっていう意味ではね、まあ、ね、市長、それから知事。これはもう大きいですよ。ね。まあ、ただね、正直ね、白状するとね、やっぱりね、広島市長ってね、やっぱりね、トップバッターで平和宣言をね、読まなきゃいけないじゃないですか。ちょっと俺もね、実はビビってたんですよ。ただね、今回、一応国政選挙にね、立候補したということでね、それなりにね、やっぱりテレビの前とか、そういうところでもね、喋る度胸っていうのはね、自分の中でも一定できたかなと、ね。そうね、遠くない時期にね、やるというね、まあ、覚悟はできたかなと思います。まあ、ただそれまでのね、間としてね、やっぱりその、ステップとしてはね、やっぱりいろいろ、まあ、私の場合特にね、やっぱり県庁に勤めておりましたんでね、まあ、県議会議員と、こういうパターンもね、途中ではね、あり得ると。これやっぱりね、いろんなね、選挙情勢等も見極めながらね、あんまりにもやっぱりね、まあ、今の広島県議会、ね、案里さんからね、金をもらった人たち、ね、腹を切ろうとしない。誰一人、4人いますね、腹を切ろうとしない。ね、一方でね、野党もね、やっぱりその、ガツンって感じの議員がね、誰一人いない。やっぱり、ね、ガツンとやっぱりね、ものをね、言うようなね、議員がね、やっぱり広島一人もいないんですよ。ね、広島の県議会議員。だから、与党はもちろんこれね、まずもうね、腹を切ってもらわない意味ないですよね、もうね。
4人ね、アンリさんからね、有罪が確定したアンリさんからお金をもらったね、人たちを辞めさせられないとかね、除名できないとかね、まあ、そういう状況のうちはね、俺どうしようもない。ちょっと待ってくださいね。お客さんかな。はいはい。すいません。ちょっとね、まあお客さんもね、いらっしゃったんでね、あれですけどもね。まあね、とにかくね、なんていうかな、うん、まあ用途は用途でも全く、これはまあ意味をなさないと。まあそういう状況がある。ただ野党も野党でね、やっぱり全国と比べてもね、非常にやっぱり落ちるというかね、活動の水準というものが落ちるというか、うん、まあそもそもね、議員の数が少ないっていうのもあるし、ね、うん。まあ、パイが少ないから、その分ね、やっぱりその中でね、もうやっぱきちっとやる人がね、どうしてもやっぱりね、うん、どうしても残念ながらね、やっぱりその少なくなってくるって問題ありますしね。うん、まあ、こういうね、今日もね、ちょっとご紹介するけどね、例えばね、海洋放出しないように求める申し入れ書とかね、まあ、地方議員でね、してるわけですけどね、ここにやっぱり広島のね、議員って一人もね、名を連ねてないんですよ。岡山の議員もね、香川の議員もね、名前連ねてるわけ。岡山とか香川とか兵庫とかね、近隣のね、県議会議員とかね、市議会議員でね、いるだろう。ね、岡山もいるしね、ね、香川もね、いらっしゃる、ね。香川県、四国、うん、香川県ね、高松って大きいところですよね、割とね。うん。そういうところの市会議員もいらっしゃるしね。岡山、香川いてね、やっぱり広島いないと。ね。広島がいないと。ね。岡山ね、香川ね。まあ、香川ね、呼んでね、四国電力の本社あるところですよね。うん。で、中国電力の本社があるね、岡山。ああ、広島ね。広島に県議会議員とか市議会議員、誰一人ね、こういうものに賛同してないわけですよ。うん。悪いけど、いわゆるね、普段はね、原発反対って言ってる政党の人も含めて、ね、してないわけですよ。やっぱこの、遅れっていうのはね、やっぱりこの、被爆地でありながら、ね、非常に遅れてるっていう状況があるわけでね。そういう中でね、やっぱり、ね、一人やっぱりね、うん、やっぱりこう、きっちりこういう原理原則に言うね、県会議員、市会議員ね、出さんといけんと。うん、まあただ、俺自身がもしやる場合には、やっぱり、私自身がね、やらせていただく場合には、もちろんね、もちろん県庁マンとしてはね、経験を生かせると。それはもうね、県議会議員一択になると思います、これは。ね。一択ですよ、それは。ね。うん。やっぱ、自分がね、ね、そういうね、経歴を生かすっていうのはね、やっぱり大事なことですからね。やっぱり、よりね、じゃあ、市民、県民に貢献できるって言ったら、それはね、明らかにね、うん。それは、ね、県の、まあ、政令市ですからね。そんなにね、選挙の難しさ。選挙区も同じですね。選挙期間も一緒ですしね。うん。供託金も50万、そんなに変わらないしね。うん。難しさ的に、まあ、得票数的にも、そう大差はない。うん。まあ、そういう中で、やっぱり、ね。まあ、元県庁までね。今、県議会。その方が有権者に対してもね、それは納得はね、していただけると思いますよね。うん。視野していただきやすいと思うんでね。うん。ここはね、やっぱり一つのね、可能性としてね、考えていく。いや、もちろん最終的にはね、参議院議員かね、広島市長か知事か、この三つっていうのはね、私の目標としてはね、これ揺るぎないところですけれどもね、それまでの過程として、うん。まあ、何かやっぱり地方議員というものをね、させていただくのであれば、俺は県議会議員一択であると。いうふうに、私はね、断言しますね。やっぱり、県庁ね、うん。
まあ、しっかりやっぱり、そこをやっていきたいとね。やっぱ、別にその選挙区だけのことじゃありませんからね、県議会議員なんかね、取り上げるのは、ね、広島県全部の問題ですからね。うん。まあ、特に労働問題なんかでもね。うん。いや、やっぱ、例えばね、非正規労働の問題なんかでもね、じゃあ、広島県全体のね、やっぱりそういう非正規労働の問題ね、取り上げられるわけですよ、県議会議員。ね、県民のね、やっぱこういうね、使い捨て、労働者の使い捨てが放置されていればね、やっぱり県民の生活に、ね、非常に不安定になるわけですからね。うん。ね。やっぱりそういう観点からやっぱりしっかりね、うん。特にね、完成、ワーキングプアですよね。非正規公務員の方で。だ県庁だけじゃなくてね、全県のね、いろんなね、公務員ですよね。まあ、市役所も、町役もそうですね。それから場合によっては国に対してね、やっぱりハローワークのね、職員。ね。県民であるところのね、そういう非正規の国家公務員も含めてね。うん。しっかり終わったら、これ、安心して働いていただき、ね。していかんといけないわけですから。そういうことも含めてね。うん。しっかりね、これはね、取り組んでいく価値は私はね、あると思ってるし。可能性としてはね、それからね、やっぱり介護、医療、保育ね、そういった現場のね、処遇改善。ね。昔、ね、浅野史郎さんがね、東京都知事選挙に立候補された際に、東京都独自介護報酬を上乗せするってことをね、公約にされてますんでね。それなんかもね、これ参考にしながらね、これは、県としてね、やらせるとね。うん。やっぱ現場をね、手厚くするってところにやっていかんといけんということですよね。まあもちろんね、現場で、ね、あと教育現場もそうですね。そういうとこも含めて、人にやっぱり手厚くするってことをね、これしていかんといかんしね。なんか国に対してもやっぱりね、しっかり物を言っていかん。まあそういう意味でね、で、私はね、実は衆議院議員っていうのはね、全く目指してないんですよ。ね。衆議院議員って全く目指してないから。これ断言しておく。ね。参議院か知事か市長か。この三つね。だ参議院か広島市長か広島県知事か。この三つですよ。ね。うん。これはね、もう、全くね、うん。ね、衆議院議員ってのは私は目指してないんです。今、はっきり言うと。はい。うん。もう、私の本音です。これ、やっぱり衆議院に対してね、ガッツンとね、物を言う。時の政権に対してね、物を言うっていうね、立場がね、やっぱりね、私には合ってる。うん。私には合ってる。ね。たとえね、じゃあまあ私も野党系からね、じゃあ参議院議員になったとしてもね、じゃあ野党がね、政権を取ったとしてもね、これに対してしっかり物を言うと。やっぱそれはね、やっぱりね、知事でありね、市長でありね、やっぱりね、参議院議員である。で、地方議員でもやっぱりね、地方自治法99条に基づいて物を言うとね。ただ今の本当ね、選挙制度と衆議院議員っていうのはやっぱ本当ね、サラリーマンになっちゃうんですよ。ね。サラリーマン、言い方悪いけど、そのね、行政府のサラリーマンになっちゃうわけです。総理大臣のね、に雇われてるサラリーマンになっちゃうわけです。今の衆議院議員って、与党になった場合もね。うん。私はね、そういうあり方はね、好まないし、自分自身として。まあこれは皆さんにちょっと時間を割いてね、やっぱりこういうことはね、説明していかんといけんなんだけど。ね、うん。衆議院議員の選挙に出られませんかとか、そういうね、お問い合わせいただいてます。一切ね、これない。ない。可能性としてない。ゼロ。全くゼロ。ね。俺としてやっぱりこれはね、出る気は全くない。うん。今、ね。うん。やっぱりね、本当は知事か市長かね、参議院。まあね、県議会議員からね、広島市長になられた方としてはね、荒木武さん。ね、この方がいらっしゃいますね。うん。まあ一つやっぱり、ね、広島市ね、うん。特にやっぱりね、浅南区。ここやっぱりね、重点的に活動するっていうのがね、今後も当然です。なぜかってやっぱりね、一番ね、人口が多いところ、有権者数が多いところですね。うん。まあその、広島市長選挙ね。目指すにしようね。まあ、気にする目指すにしようね。非常にね、やっぱり、ここですよね、やっぱり、重点はね。うん。まあ、あと、まあ、自分が覚えたね、福山市ね、ここもね、まあ、もちろん、おろそかにはできませんね。一番大きいところですからね。ただ、やっぱり一番最優先はね、やっぱりこの、ね、広島、ね、ですよね。うん。これしっかりね、やっぱり回って、ね、やっていきたいというふうに、私はね、思ってます。はい。
まあ今回のね、選挙ね、起きまして、本当にいろんな方がね、もう非常にやっぱり全くの新人である私に対して、本当に、熱いご支援いただきありがとうございました。まあ、こういうね、方針でやっていきますのでね、まあ本当ね、今後ともね、よろしくね、お願い申し上げます。本当ね、そういう形になります。ね、だからね、要はね、最終的にはやっぱりね、やっぱりね、この3つ、参議院か、市長か、知事か、ね、この3つ。で、まあ、そのまでね、まあ、プロセスとして、やっぱり自分の、ね、県庁時代の経験も生かすという意味も含めてね、県議、ね、県議会議員、ね、これはね、一つのステップとしてね、まあ、段階としては、考えているというね、ところですよね。まあ、ちょうどね、やっぱりそのね、あれですよね。まあ、特に無投票だったところとかね。まあ、そういうところの場合はね、私の方がね、まあ、テレビに、出てね、やっぱり今回の参議院選挙ね、徹底的にテレビに出て、まあ、県民の皆様はね、広く顔を知られて、名前も知られたと、知っていただいたということもね、ありますね。まあ、やっぱりこの、ところでね、やっぱり、一気にね、まあ、チャレンジというかな、県議会議というかな、ここをね、一つ、ね、あれにはね、していきたいというふうに思います。もうね、できることいっぱいありますね。まあ、即戦力としてね、できることはやっぱりね、まあ、県庁時代の権限、あるわけですからね。これも含めてね、即戦力でできることいっぱいあるわけでね、県議会議員の場合、私の場合は。これもね、ガンガンやっていくし。ほんとね、原理原則ね、これをちゃんとやるようなね、議員っていうのは、ほんとね、やっぱりこの広島ね、少ない。保守。保守も革新も少ないっていうかな。保守がやっぱり今回のね、河合事件ね、やっぱり誰も辞めてないっていう問題は。ただ、いわゆるね、野党側にしてもね、非常にやっぱりね、きちっとね、シャキッとしてないっていうかな。そういう部分があるしね。やっぱりこれ全国のね、野党と比べたらやっぱり、取り組みね、遅れてるっていうのがあるんでね。しっかり。まあね、本当はね、地方議員も与党野党ってあんまり、本当関係ないと思うんだけれども、やっぱり、たるんでるっていうところあるしね。まあそこはしっかりね、是正していくっていうかな。あれだよね。そう思いますけどね。それではね、まあ皆さんね、そういうことでね、次の話題に入りましょう。まあ本当ね、皆さんの方からもね、ぜひね、私の、ね、ポスターをね、貼りたいと、貼ってもいいよという方はぜひ、ね、ご連絡ください。ね、よろしくお願いします。別に朝見学だけでなくてもいいんですよ。ね、広島市内どこでもいいわけですよ。ね、広島県内どこでもいいです。ね、見えるところに、貼ってもらったら本当に、助かります。それからね、本当ね、明日はね、憲法記念日ですよね。本当ね、緊急事態宣言ね、今ね、出てますけどね。二つ出てるんですよ、緊急事態宣言。ね、原子力緊急事態宣言とね、新型コロナウイルス緊急事態宣言ね。で、これとね、やっぱ緊急事態条項っていうのはね、もう全く違うわけですよ。ね、全く違う。ね。緊急事態宣言っていうのは、一応法律に基づいてやってるね。で、緊急事態条項っていうのはね、もう国会を停止してね、選挙もやらないって、そういう話です。ね。これ、ミャンマーと一緒ですよ、今のミャンマーと。ね。で、その緊急事態宣言と緊急事態条項も全然違うしね。じゃあ、ミャンマーみたいなことをして、じゃあコロナ抑えられるのか。ね。どうですか。ね。ねえ、おかしいでしょ。ね。冷静に考えたらおかしいわけですよ。ね。ミャンマー、今のミャンマーのね、軍事政権、政権と認めることも俺したくないけどね。ミャンマーの国軍がやってるようなことをしてね。で、コロナを抑えられますかってことですよね。冷静に考えて。ね。やっぱりね、しっかりね、なんていうかな。緊急事態宣言ですかね。これです。ここまでですよ、やっぱりね。だ問題はね、緊急事態宣言って言いながらね、やることやってないと。ね、そこだと思うんですよね。じゃあ、保証が十分でなくてね、ね、
休業するわけないしね。で、緊急事態宣言と言いながらね、オリンピックやる気満々とかね。そこですよね、問題はね。まだまだね、で改善の余地っていうかな。こんなね、緊急事態条項みたいに、ミャンマーの国軍がやってるようなことをしなくてもね、やることまだいっぱいあるわけですよね。緊張感ないしね、今ね、緊急事態宣言って言ってもね。もう、今の枠内でね、緊張感を持ってて、やればいいこといっぱいあるのに、してないと、それだけなのに、これに悪乗りしてね、やるとね。ほんとね、ミャンマーの国軍みたいなことをね、可能にしてしまってね、緊急事態条項じゃない、これね、させちゃいけませんよね。クーデターと一緒ですからね。で、ほんとね、二重に本当に今のミャンマーっていうのは他人事じゃないですよ。ね、ミャンマーの国軍に甘いのはね、二つ国あるね、世界でもね。一つは中華人民共和国。ね。そしてもう一つはね、日本ですよ。で、習近平さんとね、安倍晋三さん。ね。この二人が非常にね、ミャンマーのね、国軍に対して甘やかしてたわけですよ。ね。これは違憲なんですよ。ね。やっぱね、そこのところについてはね、やっぱ、まあ、私なんかもさ、自民党とか安倍晋三さん支持してなかったにせよ、やっぱりね、日本人としてやっぱ反省をしていかないか。やっぱり中国と日本がああいう国軍をね、甘やかしてたって。このことって言って、二大国です、日本と中国ね。まずかったね、と。いうふうに思わないかしね。そういう意味で他人事じゃないですね、ミャンマーの問題。ね。で、もう一つはやっぱりね、緊急事態条項なんかさせたらね、それこそね、いわゆる軍事クーデターなしでね、ミャンマーみたいなことにね、可能にしてしまうと。ね、そういうことですよね。二つの意味でね、ほんとね、ミャンマーの今の状況っていうのはね、全く他人事じゃないしね。まあ、広島でもね、原爆ドーム前でね、昨日ですかね、ミャンマーのね、今の状況に対して抗議するというね、スタンディングね、された方いらっしゃいました。先ほどね、ちょっと電話でご連絡ね、したわけですけど、ほんとね、ちょっとね、まずいですよ。二つの意味でまずいしね。やっぱり、なんていうかな、簡単にやっぱりね、こういうの手放しちゃダメですね。でも、似てるよね、緊急事態宣言と緊急事態条項って。でも、全然違うわけですよ。ね、全然違う。ね、全く違う。そこですよね、やっぱり。今もね、緊急事態宣言って2つ出てるね。ポイントはね、原子力ね、緊急事態宣言、福島とね、それからね、これですね、コロナですよね。だから、福島とコロナね、両方ね、今のね、法律とかそういうものの中でね、現行憲法の枠内でもね、もうやらんといけんこといっぱいあるわけでしょ、もうね。まあさ、福島の、汚染水で、アンダーコントロールじゃないわけでしょ。ね、まだ緊急事態続いてるわけでさ。ね。もう水が流れ込まんようにね、工事をね、早くしてね。で、がっちりしたタンクをね、作ってね、そこを保管するとかね、早くとっととね、やらんってこういうことになるわけですよ。ね。今のことでもね、だから、その緊急事態宣言って言いながら、緊張感が全くないって。ここが問題でね。ね、政府に、やってる政府に緊張感が。ね、だこういう政府にね、じゃあね、緊急事態条項ね、だからクーデターなんかさ、ね、させたってさ、ね、全部の権限与えたってね、何ができるのって話ですよ。ね、今あることでさえもね、十分に活かしていないのにね、あっても悪用されるだけですよね。まあ、そのことはね、やっぱり強く、ね、憲法記念日を前に、ね、繰り返しておきたいしね、やっぱり、そのね、宣言と条項ってさ、ね、こう、同じだからね。ね。なんとなくね、騙されちゃってね、ところあるけどね。それはね、やっぱりね、非常にやっぱりね、俺はね、あれですよ。ちゃんとね、他の人もちゃんとこれ、今後緊急事態宣言とね、条項って全然違って。ここね、しっかり皆さんね、押さえて、いただきたいと思う。周りの方もね、ぜひ伝えてくださいね。緊急事態宣言とね、緊急事態条項と、まあ、全然違う。今の緊急事態宣言の中でもね、できることには政府は、ね、やってないってね。
最後ね、やっぱりね、何やってたんって話ですよね。ただ宣言してね、何もね、ほとんど報酬もしないね。現場へのね、人材の手当てもしないね。ただやれやれって言われてもね。で、しかもオリンピックまで行けとかね、どこが緊急事態なんやって、全然緊張感ないやんかってね。そこですよね。で、今の枠内でね、この緊急事態宣言です。この枠内ですね。これ、ね、言われることね、全くね、ほとんどやってないというね。このね、やっぱりそういう問題。本当ね、いや、お気持ちだけでも本当に、ね、ありがとうございます。ね。ポスターね。ただね、ただネット等でね、やっぱり拡散とかね、していただいてね、本当ね、ぜひね、お知り合いとかに、ね、知らせていただければ、本当にそれも十分です。ね。ね。また北海道経由でね、広島に私の名前がね、知れていけば、またこれもね、本当に大事なことなんでね。本当ね、ありがとうございますね。まあ本当ね、この緊急事態ってね、緊急事態、緊急事態ってね、叫んでるだけじゃね、もうつまらないっていうかな。本当のね、まあ緊急事態ね、らしいね。まあ、らしいっていう。それをね、やらないでね、ミャンマーみたいにね、できるようにしろって言われたってね、意味が、本当ね、どうしようもないですよね。まあ結局戦時中の軍部だって独裁独裁って言ってたけどね、結局空襲の時何にもね、しなかったっていうね。本当ですよ、これ。ね。ね、もう、ね、あ、ポスター貼り動画ね。いいね。いいね。それもいいね。なんかね。なるほどね。ちょっとね、検討してみましょう。ポスター貼りね、動画。面白いね。面白いね。それも面白いです。ちょっとね、やってみたいな。ほんまね。ちょっとだからね、ぜひね、明日ね、これね、やってみたいな、というのをね、思うわけでございましてね。まあ、ほんとね、ほんと何箇所かでもいいんです。ほんとね、よろしくね、お願い申し上げますね。ということでね、まあ皆さんもね、ほんとね、そうね、いろいろ、ちょっとね、皆さんからもね、アイディアをね、いただいてね、やっていきたいと思いますよ。ポスターもね、当面はね、ちょっともうね、今回の選挙用のポスターをね、改造してね、街頭宣伝用に改造してね、やりますけどね。もっとね、目立つような形にするとかね。まあ、そう、いろいろなやり方あると思うんでね。ぜひ皆さんの方からもね、アイデアをいただいてね、やっていきたいと思います。それではまあね、だいたい30分ぐらいになりましたけどね。本当に皆さんね、お付き合いいただきましてね、ありがとうございます。ね、今後と本当によろしくお願い申し上げます。